なんか変なのいない？頭が、ミートボールみたい。そんな美味しそうなものじゃないでしょ、あんなの。美味しい。ガチでミートボールって名前かよ。さすが私。うぜえ。美味しいからもう何もしなくてもいい。働かなくていい。美味しいからてか周りにさっきのスーツのミートボールが立ってるね。私すごい歓迎されてる？あながち間違ってないんだよな。さて嫌だけど、今日もラーメン食べますか？あまり見たくはないけど、どうせなら全部の食材頼んでみようよ。あまり見たくないけど。やばいことは想像してたけど、まさかトッピング全部来るとは思わなかったね。あれ、確か YouTuber の、進むさん、なんでここに。ラーメン真剣王に、うるさい。何それ。進むパンチ。いきなり攻撃された。いやそれより、パンチじゃないじゃん。あ、ほんとだ。進さんそれはキックです。